はい、こんにちは。新潟市東区、明治の宅配ならお任せください。スマイルミルクです。はい、今日は台風19号が来て、だいぶ荒れた天気だったんですが、今、お昼1時過ぎ、2時近くになってきて、やっと太陽がちょっと覗いて、風も収まってきました。私たちは、こんなに天気が悪い日ですと、こちらのお宅ですね、こういう、ボックスがとっても汚くなってしまいます。ですが、雨の日、風の日でも、ボックスきれいに拭いて、お客様が気持ちよく商品を、取っていただけるように、どんな天気の日でも、箱の方をきれいに拭いてお届けをしています。こちらのお宅は、ちょっと上に屋根があるのであまり汚れてないんですけど、泥とかがすごくついてるお宅もありますので、いつもきれいに拭いてお届けしています。はい、以上スマイルミルクでした。